あの男、極道門が嫌いらしい。まあ高坂は厳格な男だからな。あんたがシャバの大物ということを知って、署内で下手に人脈を作らせないよう警告したかったのかもしれないな。しかしよ、そんなヤクザ嫌いな副署長相手にわざわざ出所したくねえなんていうバカもいるんだから、ほんとおかしなもんだぜ。ババちゃん、やっぱり考えは変わらんが、明日にでも高坂に再面談を申し出たらどうだ。まだ正式に仮釈放取り消しの決定が下ったわけじゃない。改めて反省の色を示せば向こうも仮釈放を認めるかもしれない。ああ、もう辛気くせえな。せっかく西島さんが戻ってきたんだ、こんなバカほっといて、あ、もっとこうパーッと明るい話でもしみわせようぜ。あ、そうだそうだ。なんやこれ、地図か。これは札幌の月見野の地図だな。ほら、みんな集まって。それじゃあ、いつの日かここから出られる時のことを考えて気分転換しましょう。気分転換？ねえ、イメージトレーニングってやつですよ。いろんな想像巡らして、頭の中で月見野に行った気分になって思いっきり遊ぶんです。ちっ、なんだそりゃ、ガキの遊びにもならねえじゃねえか。そう意地張らないで、やってみれば楽しいですってね。っ、冴島さんもやってみましょうよ。ほら、バーバー、お前も来い。はい。いいですか、それじゃあみんな月見野の街を頭の中で想像してみてください。あいにくやけどな、俺は月見野をよう知らん。そういや冴島さん、北の人じゃないですもんね。じゃあ来いな。どうです、俺が月見野に行った頃の話しますから、冴島さんは俺になったつもりで思いっきり頭の中でそのシチュエーションを想像してみてください。きっと本当に遊んだような気分になるはずですから。まあええけど。それじゃ行きますよ。
らっしゃいませ。かしこまりました。失礼します。何頼みます？え、いいですか？すごい！西島さん、太っ腹！はい、それではシャンパンタワー行ってみましょう。お疲れ様。西島さん、月見野にはお仕事で？いや。私もそんな風に気ままに旅行してみたいな。うん。私、仕事でカムロ町に行ってたことがあるんですよ。ん？はい、ちょっ。なあ。初めから3ヶ月くらいで帰ってくるつもりだったんで。そうか。ああ、それは友達の家に。こっちから上京して就職。なるほど。西島さん、うん、西島さんだったらきっと似合いますよ。現地の人ともすぐに仲良くなれそう。うん。この後ですか？ええ、私もまだ西島さん。西島さん、生まれは東京じゃないですよね？うん。やっぱり。ほんなら、
私は。そうそう、ドサンコ。そうか。札幌です。ん？いえ、子供の頃から。おいおい。ああ、自分では。よかった。多分ひょっとして知らないってこと。そうか。青森とか東北の人の。せやな。西島さんだってなまってるんだから別にいいじゃないです。どういう理屈ですかそれ。はい。はい。あー、西島さん。なんでそんなことがわかるんですか。ん？あるわけないじゃないですか。そんなの見ちゃった日には心臓止まっちゃいますよ。ほんなら。私、子供の頃から階段とか本当苦手なんです。そういうの聞いた後は夜も怖くて電気消せなくなっちゃうんですよ。昨日たまたまと。なんか子供の頃に見たホラー映画のお化けがとにかく怖くて。映画のな。まったく。カッパ？え、なにそれ、すごい。ジョーマジー、そろそろお時間となりますが、ご延長で。そういう。すごいですよ。へえ、最初。な。ないです。そうか。そんなの関係。
北海。だから辛いんですって。なるほど。ええ、やほんなら。あ、いえ。うまい。そうな。この前ジンギスカンパ、うん、現役の子本当ですか。西島さんはバブ、ああ、やっぱりアウトドアなんですね。西島さん、じゃあまた後でね。いらっしゃいませ。Thank you.
Illusion of Love! Everybody say Illusion of Love! Woo! 赤く染めるで Illusion of Love!Go! Go! Oi! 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 Come on, baby!歌いにくかったです。わかったわ。ありがとうございました。いらっしゃいませ。ありがとうございました。
どうです、案外いい気分転換になったでしょう。ったく、おめえさんの話はどれもこれも嘘くさくてかなわん。全部本当なんですって。それにせっかく想像するなら、そのくらい夢がある話の方がいいでしょう。どうあがいだって俺らがシャバで飲んで食って遊べるまでにはあと数年はかかるんですからね。俺らにだって生きることを楽しむ権利はあるんです。死ぬまでここにいるってなら話は別ですけど。だから今はここでこうして耐えて身を洗って、シャバの楽しいことを目いっぱい考えて、明日が来るの待ちましょうよ。楽しいシャバが待ってる。だから早く罪を償ってここを出たい。そう思う方が囚人として健全ってもんじゃありません？そうだな。ここにいるだけが俺らの人生じゃない。無期懲でもない限り、俺らはここから出て最後はシャバで死んでいくんだ。だから俺たちも早くシャバに帰りたいと思うようにしねえとな。にっそうね。冴島さん。